再び会うまでの遠い約束、今を嘆いても胸を痛めても、ほんの夢の途中、このまま何時間でも抱いていたいけど、ただこのまま冷たい頬を温めたいけど、都会は美を刻みの慌ただしさ、恋もコンクリートの籠の中、君が巡り合う愛に疲れたらきっと希望という名の重い荷物を、君は軽々ときっと持ち上げて笑顔を見せるだろう。愛した男たち、
ていたようです。今夜のコンサートはね、FM 愛知が開局しました15周年、15年だ、そのまあ記念のコンサートでありまして、題しまして味の素スペシャル木杉隆雄です名古屋スティ管弦楽団というタイトルがついていますが、本当にたくさんの方ね、ありがとうございます。今夜のステージ今タイトルでもありましたけども、ステージ上もたくさんのプレイヤーが、上がっておりまして、いつもコンサートでずっとツアーでね、共にしてます。スタートルが後ろにいるんですけども、その後ろに今ずらりと、ストリングスの方並んでいます。早速ここでご紹介したいと思うんですが、名古屋スティ管弦楽団の皆さんです。そして今夜指揮ですね、指揮は風戸慎介さんです。よろしく。というわけでして、豪華にね、今夜のステージは、演奏してまた歌っていきたいと、とにかく最後まで、一生懸命歌いたいと思いますので、皆さんの最後までお付き合いお願いいたします。